はい、こんにちは、魚ジュニアさんです。今日はですね、このスキレットの手入れについてですね、やってみたいと思います。スキレットのお手入れの方法なんですけども、この熱いうちにですね、これで水でですね、洗っちゃいます。それで、まあ自分はこの亀の子大使使ってるんですけども、今ちょっと冷めた状態だったんですけども、普通はもっとジャーってですね、湯気が出るわけですけども、その状態だとですね、ここに出した水がすぐ熱くなっちゃうんで、ちょっと長いのついたようなですね、ブラシの方がいいかもしれないですね。で、これ全体を洗います。で、基本的にはですね、これ洗剤は使わないんですけども、どうしてもですね、使いたい場合はですね、オーガニックの洗剤ですね、それがいいみたいですね。あと焦げ目がついちゃった場合ですね、スキレットってやつですかね、このような形で先がですね、金属のやつですね、それを使うといいみたいです。まあ、実は自分は持ってないんで、このですね、フライパンガイスを使ってこんな感じでですね、ちょっと焦げついたところは取っちゃいます。基本的にはすぐ使ったらですね、お手入れしちゃうってことなんですけども、この専用のですね、こういう布巾みたいなものを用意しておいてですね、それで、裏も表も拭きます。まだ結構熱いですね。で、この状態でですね、まだあったかいんで、少しこの状態冷まします。そうするとですね、この中の水分とかも蒸発しますんで、それで置いておきます。今ですね、フライパンの、冷めましたね。それで、シーズニングっていうんですけども、これに、ね、油をなじませておくんですけども、最初で、このですね、容器のまま入れると結構出ちゃうんですね。それで今はですね、こういう、まあ、醤油差しみたいなものにですね、油を入れてですね、まあ、こんなぐらいですかね、垂らしてですね、あとキッチンペーパーですね、まあ、これ半分でいいと思うんで、1枚は私使わないんですけども、これでですね、こういうふうに、全体にですね、油をなじませる感じ、あと裏もですね、こんな感じですね、手入れをして、これで手入れが完了です。まあ、結構めんどくさいといえばめんどくさいですね。今見てもらったような感じでですね、手入れをするわけですけども、調理した後ですね、まっすぐやるようにしています。まあ、ちょっとね、めんどくさがり屋にはですね、かなと思うんですけども、でもね、このスキレットのフライパン、もうこれずっと使えるじゃないですか。それこそ一生もんという感じだと思いますので、使えば使うほどですね、愛着がですね、湧いていくと思います。今日はですね、そんなわけでこのスキレットの手入れという形でお話をしてみました。またですね、いろんな動画を作っていきたいと思います。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。それではまた。